北岡悟です。お疲れ様です。YouTuber への道ということで、まあやってきたわけなんですけれど、これで7章まで行ったはずだと思うんですけど、6章、まあ、わかんないですけど、それぐらい行ったとは思うんですけど、まあ、正直もうなんかこう今後どうしたものかっていうので、ちょっと正直まあ、迷走してます。まあ、単純にその実際なんかこう俺自身YouTube どころじゃなくて、まあ、今後これからどうすんだっていう問題もすごい抱えてるんで、まあ、実際まあなんだろう、こんなこと遊びしてる場合じゃないんでしょ、ないでしょぐらいの状況ではあるんですけど、なんだろう、こうまあこのシリーズでこうやりたくないこととか言ったものの、まあじゃあ本当にどうすんだみたいなのがあるんで、まあそんなわけでバチバチその辺コメントをなんかこう無責任なのからなんかこうヤジ的なものまでもらえたらと、もう完全な悪口は黙って削除していって今言っていきますけど、まあいや完全じゃなくても、まあ明らかにこれは悪口だなっていうのは削除してますけど、もう少しこうなんだろう、風刺が効いて笑顔になれるようなこうヤジというか悪口をいただけたらなって思っております。これでいいのかな。これでいいのかな。いいよ。ありがとうございます。北岡悟でした。